やっぱスクール通ってね、やっぱ大豆さんそのものに触れていくっていうのもね、このコーチ学ぶ側からしたら、すごいどういやっうこぱと？り今、ソーシャルディスタンスだからダメなんだよ、それ。なんとかいうね。いや、そういうこ物理とじゃな的い。ということじゃなそうくいてうね。ことじゃない。そう。いや、本当にね、やっぱり大豆さん直接になんかこう学ぶっていうのは、スクール通って一番大きかったと言えるんじゃないかなというぐらいい、やー、よかっなんた。いか。や、だから皆さん、こう、ビデオをさ、今見ててもらってさ、で、やっぱりこれでも普段のビデオともやっぱちょっと違うじゃないですか。そのクロちゃんがずっと見てたビデオともさ、多分このビデオは違うんだよね。で、これは何かって言ったら、ちょっと今は、そのさ、一対他のモードではなくてさ、そのより一対一に近くて、で、お互いにここで何かをね、一緒に生み出そうとかさ、作ろうとかさ、楽しもうっていうところにいる。で、こういうやり取りの中でやっぱり起こることっていうのと、まあそこからエッセンスとして取り出されてるのを一応この私が 公に喋ってるのを見てもらう、聞いてもらうっていうのはやっぱり違うことで、で、じゃあまあ、だからあれなんだよね、結局、嫌われる勇気をさ、岸見先生が対話形式で書いたっていうのは、やっぱり、こういう やり取りの中で起こってることっていうのを、何か少しでも触れてほしいとかさ、で、いう意図が、まあ、終わりだというか、まあ、そういうふうに書かれてるものがあるけど、だからやっぱそれをやるのが触れ合うっていうことであるとすればね、やっぱりいろんなところでいろんな題材、その生にさ起こったこととかさ、ね、でやってるコーチングだとかさ、ね、そこから生まれてきたアウトプットとかで一緒にこうやって話して、で自分がやってきたこと、自分ごとをね、こうやってなんかいろいろやることで、あ、こうなのか、なのかもあるし、ね。で、よく知ってる仲間のことでね、かなり参照体験いっぱいあることをね、目の前でなんか私やら他のコーチやらがね、いろいろやってるのみたいな、こういうことなのかみたいなのが、本当の意味でなんか自分が理解できるとか、自分が体感できる、ね、なんかその参照体験を使ってというかさ、リアルな参照体験を使っての知識というか理解になっていくんだよね。そうじゃないと、要はコーチングに関する話を、コーチング以外のとかさ、まあ、ちょっとこう言うとすごく宮越のこと偉そうだと思う人間がいるかもしれなくて、まあ、ちょっとそれの誤解を恐れず言うんだけど、やっぱりその宮越のコーチングを理解しようとしたら、やっぱり宮越のコーチングを直接受けるなり見るなり、で、それで何が起こってるかを自分の人生の中で体験するっていうことがあって、そこと理論が結びつくから、あ、まさにこれだってなるんだけど、それがない人は、それじゃないコーチングだの、コーチングでもないコミュニケーションだのを参照体験にしながら理論を理解しようとするから、やっぱりどっかでズレが出てくるんだよね。で、だから、まあなんかね、やっぱりビデオを見てね、いろいろやってみたのと違うのは、一つはやっぱり直接、その自分の人生と関わる体験を使ってコーチング理解する、その宮越と一緒に体験し、で、宮越の理屈を聞くっていうことがあるから、かなりダイレクトな、要はアメリカの生活を自分が体験したことなくて、日本のなんかに引き合わせて、アメリカってこうなんだって言われてそうなんだと思うのと、実際にアメリカに行って、アメリカの生活を体験しながら、アメリカってこうなんだって言われるのは全然理解が違う。で、その類のことなんでしそょううですね、よきっね。とね。うん。クルちゃんとか、なんかそれこそ、大豆さん動画ずっと見まくって、大豆さんに直接教わって、なんか、どんなこと感じたんですか？どんなことを感じた？い そう。やー、やっぱ、なんでしょうね。いろいろ感じましたけど、大豆さんのコーチングを生で見て、動画でもセッションの動画見てたんですけど、その1000倍ぐらいほんまにすごいと思いました、生で見たら。どういうことなんですか？もうちょっと視聴者に優しく そうっすよね。いやー、ちょっとほんま、噛み砕いて。そうですね。なんか、いや、もうほんま難しいですけど、なんか、まあ、じゃあもう1000倍って出すわ。テロップ、ダ1000バ倍、もう1000ーン。1000倍ぐ倍っらいて。すごいんです。ドなんーンっか、て、ほんま1000すごい抽象的で申し訳ないんですけど、なん倍。か、まず、その大地さんの後ろのタイムラインが見えた気がしたというか、ほもういうろんな理論とか、もういろんほう。ほう。な、セッションの経験とか、もうすべてこう入ってきての一言二言とか、なんかその、
真似しようと思ったらできるんですけど、なんかもうそこの後ろの積んできた知識とか経験がすごすぎて、もうなんか圧倒された、です。で、それをこう言語化するのがすごい難しいんですいけや、ど。でもさ、分かるような、分かんないようなんだけ ど、いや、ですよでね。もさ、いや、私もさ、経験あるよ、なんかその、ぱっと見さ、これは私のことと関係ないかもしれないけど、もうなんかね、シャーマンみたいと思うセラピストとかさ、いるわけさ、で、なんかこれ、ちょっと普通じゃない力とつながってやってるよなとか、その人が来るだけでさ、場の空気がバンって変わるしさ、で、みんなちょっとさ、普段だったら絶対喋らないようなこと喋り始めちゃうみたいなさ、で、やっぱそういうことやれる、そのセラピストとかさ、ファシリテーターとかってやっぱりいて、で、でも、なんかそれってさ、まあ、ちょっとまだうまく説明できないんだけど、やっぱりここのそのお互いがさ、まあ、怪しい話になっちゃうけど、このお互いがこの自分がね、自分の無意識の領域とつながってそれを使えるようになるっていうだけじゃなくて、相手も自分の無意識と、まあだから催眠療法の人たちはこれはトランスだっていうし、で、ね、宮越は例えばなんかエリクソン系でさ、まあ、ギリガン先生とかのトレーニング受けてからそうやってなんかお互いのね、この無意お互いが無意識とつながって、でそこが交流して、そこから何かね、この生成されてくるような、まあ、場をお作りになるんでしょうとこう言われちゃう。で、そうかもしれないんだけど、まあ、要はお互いがその自分の無意識とつながってて、でそれを何らか感じ取れながら、でこっち側もだからまあ、相手の無意識を感じ取りながら言語化したりとか、そこがなんか言語化されたりとか、なんか言語じゃなくてもいいんだけど、外側に出てくるように働きかけるみたいなことをやる場を作りたいわけさ、こっちはね。で、なんでかって言ったら、やっぱりさっきから言ってるように、内側にあってまだ言葉になってるもんで、出してみて、で、それを本当にそれでいくのかとかさ、ね、これをどう扱うのか、どうしたいのかをチェックしていきたいから、まず出さないといけないね。で、扱える形に出していく。で、出せって言ったら出ないから、だから、相手のこの扉を開けて出せる状態にするって、そのためにはこっちの扉も開けて、つなげて出せる状態にするっていうのが必要で、でそのための雰囲気とかさ、雰囲気っていうか、まあ、要は変な話だけど、その相手が、これ怪しい話じゃないんですよ。だって皆さんもなんか自分の心の声を聞くとか、なんか、あ、私本当はこうしたかったんだって感じるときあるじゃない。で、自分でなんだか分かんないけど、喋ってるうちにすごく自分の本心に近づいたとかあるじゃない。で、あの状態を探求してるわけよ。で、あの状態にどうやったら個人が行くかっていうことを探求してて、で、こういう感じの状態で深まっていくと、ね、あのモードに入るなっていうのがあったら、そのモードに入っていくために、こう深まっていくような関わり方を自分の全身使ってやるみたいなことを。全部の能力使ってやるみたいなことをやるわけだ。そうするともう自分も自分の無意識の中の体験総動員して、それを使えるモードでうわってやってると、なんかちょっとだけシャーマンっぽくなるんだよね。だからドンって空気落ちて、クライアントがなんかうわって話し始めるみたいな状態になるし、で私はそれをこうファシリテイトしてて、でだからなんか知識とかなんとか背負ってるもあるけど、もう本当に自分の体験とか、もしくは自分の人生の体験じゃないかもしれないけど、その体というかさ、その生命体としてというか、まあ、DNA がって言ってもいいけど、持ってるものとかも含めて使いたいという気持ちはね、気持ちはある。で、だからね、思考だけじゃもったいないよね、焦っちゃうとね。そうね。いや、だからクロちゃんがさっき言ったこの言葉にならないというのは、まあ、まさにその通りだと思ってて、本当に、なんかこう、コーチ、なんかあれですよね。なん海か、王権みたいな感じでしょ、あっちそはうそうなんそう、か一ま千さに倍みそうたいな、いう4こと、万そういう倍こみと、たいな。そういうことなんですよ。で、なんかコーチングでスポーツと、まあ、よく同じで分かりやすいと思うんですけど、やっぱなんか理屈で理解してくるとこもちろんあるんですけど、なんかこのアーティスティックなところってやっぱあって、なんかこの、なんでしょう。このフリーキックの仕方とかをなんかいろいろ教わっても動画で教わっても結局なんかこう生で目の前で見せてもらうとうおーみたいになるわけですよ。 この速さで足振り抜くんだみたいなのとかがなんかやっぱあって、なんかそのそういうのがなんかやっぱりもう言葉じゃない部分まで感じれるのそうはなんだよね。見るボールだで言っけたらで。さ、大してスピード速くないのに、全然取れないとかさ、なんいかえらくや速く感じるとかさ、ね、ー、やっぱりでも、実際の現場ではそういうことが起こってっからね、やっぱそうですね。ね。
で、なんか長村俊介の動画見てちょっと上手くなったみたいな感覚に近くてですね、大地さんの目の前でこう見るとそれはなんかこの上手くなった感覚もなんかある、なんか掴める感覚もあるし、なんかそれこそ大地さんと同じ中村俊介と同じこうチームで練習して同じ試合出れば、それは上手くなっていくのと同じで、やっぱ半年間大地さんと一緒になんかコーチングをやっていくと、まあやっぱりなんかその言葉にならないものも感じてなんかこう成長して勝手に成長していくなみたいなのはあるな。そうだね。やっぱさ、ビデオだけではさキャッチできない情報っていうのがあるしさ、うん、あとはやっぱなんかやってるとこのビデオだけ見ててもしょうがなくてさ、その前だのさ、うん、ね、普段だのっていうので関わりながらそこがどう変わっていくかみたいなのとかさ、やっぱり結局ね、モデリングもさ頭だけでしてもダメでさ、その無意識でモデリングするのが大切なんだと。だからNLP なんかでもさ、このトランス状態に自分が入って、で、丸ごとその、まあ、コピーしちゃうに近しいようなさ、そのモデリングの技法とかあったりとかってするけど、その、なんかさ、でもそれにしても、セッションやってる瞬間を1本だけ見ても、うん、やっぱり結局そのセッションに関する情報は得られるけど、うん、でなんかじゃあ他のセッションどうするだの他のことどうするだの分かんないんだよね。でもそのなんか他のセッションのことも見てるだの、それからあと全然そうじゃない時のモードも全身で体験してるだとかあると、やっぱりそれがなんていうのかな、そこから無意識はその違いからもね、うん、そうだし、その重なってるところからもそうだし、いろいろ学んでいくわけ で、そうするとなんかこんな感じでやるんだよなが掴めるっていうのがまあそもそもあって、だからやっぱりビデオで見てるだけだとさ、なんか一部分しか見れてないし、でね、で飲み会のビデオなんかしたってしょうがないからね。でも飲み会とかでのなんか関わりとかさ、そこでまた酒入って別のなんかエネルギーを背負ってる俺みたいなのを見たりとかすると、またそこで起こることとかからまたいろいろ体験したりとか、そういうのがいっぱいあって、でそういうのから無意識がなんかこんな感じでこうやったらこういうことが起こるよねみたいなのをどっかで掴んでる、でそれをだんだん使えるようになってくるとか、コツを掴んでくるみたいなのは多分あるはずだし、であとはね、いつも言ってるけど結局ビデオってね、少なくとももうみんなこの胸から下見えないわけだし、で裏側見えないわけだし、で正直どんなにね、あの精度のいいカメラとかマイク使ってもやっぱりキャッチできない、ね、でいいスピーカー使ったって表現できないものがあるから、ディスプレイもね、だからでしかもやっぱり等身大じゃないものだしね、で空気の振動とかないしね、やっぱりね、うん、でだからやっぱりね、それはカットしすぎだよね。なんかレコードの音 CD にしたらカットされるどころじゃなくて、もうめっちゃカットされてるから、だからそれは結局思考系とか表面的な動きっていうの以外はモデリングしづらくなっちゃう、うん、だしやっぱビデオはね、耳元で自分のことを見ながらささやきフィードバックしてくんないからね。いやでもね、皆さんね、何よりもやっぱりね、スクールに来てもらいたいのはね、とか私がスクールやってる意味はね、うん、やっぱりこうやってキャッキャしたいわけよ一緒にさああでもないこうでもないとかいろいろやってキャッキャしてさ、うん、ね、であと個人的な相談なるべく乗ったりとかさ、うん、なんかフィードバックしたりさ、応援したりとかさ、ね、そういうのをやっぱりしながら一緒になんか学び、ね、一緒に進んでいくをしたいってさ、まあ、こういう感じのところだから、まあ、本当にクールにさ、ロジカルにさ、なんかね理屈だけ学んでさ、それ以外のことしたくないですっていう人は本当に向かないよね。向かない、向かないです、ね、あとなんか自分ができることを証明したくってね、なんかなんか新しいことチャレンジするとかさ、なんか失敗するとかしたくないって言って向かないよね。だから向かない人は来なくて大丈夫で、皆さんが満足するような本が何年か後に私が書けるようになると思うから、ちゃんと理屈だけきれいにまとめてお渡ししますからとか言ってさ、でそれもまた大切なね仕事だからいいんじゃないかなと思うけど、うんうんうん。